失礼しました。電車のガタンゴトントンと聞こえてますか？ここ、梅田の茶屋町です。ビルの屋上でビールいただいております。で、こちらでいただけるお食事は本格的な江戸前寿司なんです。寿司梅田さんに伺っております。どんなお寿司がいただけるのかご覧ください。こんにちは、まみです。今、大阪梅田茶屋町におります。この界隈にテラスで楽しめるお寿司屋さんがあるんですって。今から行ってみましょう。すぐそばですよ。はい。寿司9階でございます。いかがでした？写真でご覧いただきましたが、どれも美味しそうだったでしょう？もちろん普通のお寿司屋さんのようにカウンター席に座って大将と話をしながらお寿司をいただくことも可能です。でもこの夏ならではのテラス席の開放感で美味しいお酒とお寿司っていうのもおつなものじゃないでしょうか。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、いいねよろしくお願いします。本日は美味しいお酒との出会いに、そして食事との出会いに乾杯！